先生、こんにちは。こんにちは。はい、今ちょっと私からお名前は読んでしまったんですけれども、はい、改めてフルネームでの自己紹介、はい、それから、普段どんなお仕事をしているのかをお話しお願いします。はい、私は高野敦子と申します。はい、この幼稚園が創業以来、一時期ちょっと子育てのためにね、休職したことはあるんですけども、ずっとここにおります。そうですね。そしていろんな出来事があって、はい、そうですね、もう今に至りました。で、仕事っていうと職員室の後ろで、はい、業者との兼ね合いとか、それからもし何かあったら、ご相談くださいっていうような形で、そうですね、後ろに座っております。はい、ね、いろんな用品とか、あと何かこう必要なものがあるんだけど、どんなものがいいだろうって言って、そう、先生たちがまず一番目に相談しに行くところが敦子先生なんです。うるさいばあさんです ね、 そうなんですね。本当に幼稚園のこと何でもこう分かって、生き響きのようなね、敦子先生なんですけども、敦子先生の性格ってどんな性格ですか？はい、こう見えてもものすごく内気なんです。もう、そうですか。できれば何にもお話ししないで、じっとうちで本を読んでいたい。あ、そうなんですね。です、ですから毎日無理して無理して無理しています。そうだったんですね。あら、意外なお話でしたね。さあ、じゃあ、敦子先生からね、今年の抱負とか、あとは皆さんに向けてのメッセージをお願いしたいと思います。はい、私ただね、単に年を取ったっていうだけで、皆さんの足手まといになると、これは大変なことになります。ですから、少しでも自分の経験を生かしてアドバイスできたらなとか、そういうふうに思っております。はい、もし何か、幼稚園のこととか、それからお困りのことありましたら、ただ年齢によって積み重ねた経験で、お話できるかなと思っております。よろしくお願いします。はい、ね、敦子先生、本当にお元気で、もうシャキシャキ歩いていたりしてね、とっても頼りになりますので、もしね、何か困ったこととかあれば、お気軽に職員室の方に来て、敦子先生って皆さんもお声かけてみていただければと思いますね。はい、では敦子先生、ありがとうございました。どうもありがとうございました。